3月25日、バレンタイン。おめでとうございます。諸君は卒業後、バレンタイン大学で培ってきた実力を十分に発揮して、それぞれの分野で頑張っていただきたいと願っています。工学部を卒業しました。人文学部です。技術職に就きます。はい、東京の方に就職します。茨城大学を卒業して、これから、まあ、さっき学長の話でも出てたように、やっぱグローバルっていう言葉が一つ大事だと思うので、そのやっぱり世界にの発展に貢献できるような、まあ、あの仕事に携わっていけたらなと思っております。はい、親にいろいろ迷惑をかけたり援助してもらったりいろいろ助けてもらったので、自立した大人にまず最初になりたいと思っています。ありがとうございます。